ボス宮司マーケットでお買い物の皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして、幸福実現党が凱旋活動をさせていただいております。どうぞよろしくお願い申し上げます。今日は少し古い時代のお話をさせていただきたいと、このように思います。この日本でも70年前はちょうど太平洋戦争の最中でございました。終戦を迎えるところでございます。その中で時の軍部はアメリカ軍が上陸した時、竹槍を持って迎え撃つように、このようなことを国民に言っていたわけでございます。今考えますと、竹槍なんかで他国からの軍事的脅威、これを抑えきれるのかという思いが皆さんおありになるかと思います。その当時はアメリカ軍はすでに火炎放射器やさまざまな銃器、これを持っています。その中でいかにも竹槍で天を向かって吹くということでは日本は守れないということでございます。しかし翻ってみると、今まさしく同じようなことが自民党政権、安倍政権で展開されています。皆さんご存知のことかと思いますが、北朝鮮、日本の排他的経済水域にミサイルを何発ものミサイルを発射しております。先日は3発同時に発射して1000キロ先の我が国の EEZ に驚くべき精度で着弾させたということでございます。昨日は核実験のニュースも流れておりました。その中で安倍首相は何とおっしゃったのか。最も強い言葉で抗議すると、このように言われたわけでございます。私たちから見ると、この最も強い言葉で抗議するという言葉は遺憾の意という言葉とどう違うのか、あるいは70年前の竹槍で迎え撃つという言葉とどう違うのかと思うわけでございます。すなわち全く他国からの軍事的脅威に備えていないというのが安倍政権の実態でございます。外務大臣においては今から対策を考えると、このような発言をしております。情けなくて涙が出てくるというのはこのことでございます。政治家が国民の生命、財産安全に責任を持たなければ誰が一体守るのか、このようなことを思うわけでございます。幸福実現党は防衛産業の育成から始まり、憲法9条の改正、憲法の改正、すなわちこの日本をしっかりと北朝鮮の脅威から守っていく、このような政策を持っております。また立党の趣旨がもうすでに7年以上前になりますが、日本の領空を通過して太平洋側に北朝鮮のミサイルが発射されたと、そして着弾したということがございました。その時からすでに私たちは危機感を持って活動を
ていただいております。もう一点、今日の論点がございます。安倍政権がだんだん全体主義化してきたということでございます。皆さん、今日お買い物に来られているかと思いますが、マイナンバー制度、これが始まっております。このマイナンバー制度、国民背番号制と呼ばれております。皆さんの所得がガラス張りになるという政策でございます。皆さんは政府がまさか全体主義の国家になって、そして皆さんの懐に手を突っ込むというようなことを想像できないかもしれません。しかし私たちはいち早くその危険性に気づいております。マイナンバーだけではないんです。今この日本で起こっていること、皆さん交通違反の切符で40日間留置所に拘置されたらどうでしょうか。普通の方だったら職業を失うと、職を失うということだと思います。今実にこの交通違反と一緒の形式犯という、そういうもので実に5ヶ月間留置場に入れられている方がございます。皆さんテレビでご存知かと思いますが、かつて航空幕僚長をされていた田母神さんという方が5ヶ月間留置所に入れられております。選挙の時に公職選挙法に違反したという角でもう5ヶ月も留置場に入れられているんです。私たち幸福実現党も先の参議院選挙、これで全国で候補者を擁立して選挙を戦いました。あるタレントを応援演説を依頼し、そして5万円渡したということで、私たちの党の支持者が、あるいはタレントさんがもう40日間以上拘束されております。これは極めて異例なことなんです。そして党にも家宅捜査が入っております。これも異例のことです。かつてうちわを配って公職選挙法違反ということで議員辞職された方もいますが、このような形式犯で40日間も留置される、そして再拘留されることは異様なんです。ですから安倍政権、甘く見てはいけないと思います。安倍政権にマイナンバーを持たせたらどういうことになるか、皆さんよくよくお考えいただきたいと思います。このように全体主義化している安倍政権、また有効な国防の手当を打ち出すことのできない安倍政権、また経済成長率、経済の話に移りますが、日本の経済はまたマイナスに移りつつあります。安倍首相が今経済的に言っていること、これは雇用の改善です。それしか言うことがないんです。これは人口が減少化してきて、今そのような有効求人倍率がたまたま上がったという数値が上がりますが、実際のところ景気は下がっているんです。これも幸福実現党が前々からお訴えしていたように、消費税を上げたら景気が下がる、
景気が下がったら税収が下がる、これが今になってようやく自民党政権に骨身に染みてきたというところでございます。これをごまかすためにはもはや雇用の改善しか言うことがなくなってきたということでございます。皆さんのお暮らしはどうでしょうか。この数年、貯金をする余裕のない方、高齢者の方、お話をよく伺います。本当に大変だと。年金はもうすでに下がり始めています。しかし消費税ということで 3%、 何を消費するにしても 3% 物価物が上がってしまった。そしてそのことによって財政再建がなされるかと思えば、景気が後退して法人税が下がってしまう、所得が下がって所得税が下がってしまう、このようなことで税収も下がってしまう。安倍首相は 10% を延期すると、景気が下がって税収が下がってしまったら消費税を上げる意味はないから延期するとおっしゃいました。このことはすでに 8% の時に私たちが訴えていたんです。景気に対する大失敗を安倍政権は行っております。どうか幸福実現とこれからも正しいことを主張してまいります。国民にとって国民の生活が豊かになるような、そして安全な世の中になるような政策を訴え続けてまいります。どうかなお一層のご支援をお願いしまして、今日の街頭演説を終わりたいと思います。本日はご清聴ありがとうございました。失礼いたします。